もう頭上と下。すごい燃えてきた。うわ。うお。結構出たな。あ、いいですね。はい。はい。新聞紙？もうあったけよ。新聞の中にまた。新聞紙の中にもっとやってなかった。新聞の中にまたホイルがある。あ、このくらいじゃないですかね。うん。楽しいね。うん。確かに。いい感じそうじゃない？いいね。つい。うん。絶対うまいよ。バターの味もすごいしてる。そう。